ております。ハッシュタグふぐきとりをまとめて一応バズったあたりはなんでお願い叶えます。ファンじゃホームペースアウト。はい、どうもみたりくーくーす。俺たちの続きのマークのベースズレということで、はい、本日はですね、はい、自分たちが大好きな、うん、マクドなんですけども、はい、その中から厳選した、はい、ベスト3を紹介していこうではないかという。なるほど、もう楽しすぎる企画ですよ。そうだね、こ、ね、んな楽しい企画ないんじゃないですか。いいんですか。いや、いいでしょ。でもういいでしょ、もういいですか。紹介させてくださいよ。あ、案件ではございません。分かってるよ。もちろんね、誰が疑ってたよ。早速紹介していきましょう。いいでしょう。いきますよ、せーの。笑う角には、福来たね。あれじゃんみたいな。もうあれですよ。ありますけど、フィレオフィッシュ。あー、なるほど。フィレオフィッシュですね。いや、そのイメージはある。全然残った。うっせやん、何を見てた。3年間このメンバーで唯一ちゃう。せやな、せやな、よう食ってるって。そう、俺あっさりしたもんが好きで、はいはいはい、その魚っていうので、うん、唯一ちゃう魚。うん、せやね。まあ、そうやけど、でこれなんですけど、ほら綺麗すごい。なんていうの、他のバンズ、うんうん、バンズっていうやん。ちょっと写真撮って。いらん、いらん、いらん。それ撮っときますね。いらんやん。ほら、マジで綺麗。ちょっと差し込んどいて、これ。わかった。マジで綺麗。可愛さすら。綺麗。綺麗。ほんまに綺麗。触りたなるな。触りたなる。満月よりこっちあった方がいいもん。いやいや、満月の方がいい。全然。このタルタルソース。うわぁ、普通にこのフィッシュね。で、あと普通にチーズが。あ、え、そいつチーズおるんや。これがすごいあっさりしてて、うん、どんな時でも入るっていう。まあ、あるね。おやつ感覚でもいけるし、ね、ここが綺麗やから。うん、そこなんやな。そう、これブラジャーにしてる人と愛されるつけそのバンズを、この綺麗なバンズをブラジャーにしてる人と俺ちょっと出会いたいな。出会いたいって引くやろ。なんかないかな、出会い系でブラジャーバンズですってやつ。そう、フィレオフィッシュの全員共感って。嫌やお前も。化粧や。ちょ、マジでいい。いただきます。はい、どうぞ。美味しいやろうな。うんうん、これいい。これなんですよ。俺食ったことないもん。お前終わりぞ。終わりぞ。うん、ぞ。マクドで肉以外を食うっていうのが、まあまあまあな。そうそう、考えられんくて。だからデブいんや。いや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 、考え的に言うと。一回もらっていいですか。ごめんなさい。あっさりしてて好きなんや、俺は。すごい。バンズが全然ちゃうやろ。ちゃう。ふわふわしてるやろ。シャキシャキじゃない。なんか。うな。美味しいやろ。マジで美味しいよ、これ。これとかすごい、すぐもたれちゃうから。うん、俺らもだから一緒やわ。やんな。そうそうそう。だからすごいあっさりしてて好きっていう。ペラペラすんなよ。ごめんなさい。ちょっと堪能園匂わせるから今。ちょっとね、ちょっと匂わしました、今。匂わせれるとこだったらすぐ行くから。いいですね。いいですよ。これ第3位です。じゃあ行こうかな、最位。はい、どうぞ、行ってらっしゃい。ちょっとすいません。あ、それ使うってことやな。なるほど。うん、そういくんか、お前。僕の第3位、はい、ポテトでございます。ポテトな、行っちゃった。好き、好きやな。好き、うん、ほんまに好き。好きやな、行ったな。だからサイドで、うん、ナゲットとかに俺したことない。あら、そうなんや。アツヤ用するやん。するするする、うん、みんなはすると思うね、うん、俺したことないぐらいナゲット好きな。ポテトない。何がいいの、やっぱり。なんなんやろな、俺マクドのポテトが一番好き。わかる。あー、美味しいな。いろんなファーストフードとか、モス、ケンタッキーとか、ロッテリアとかあるけど、細さがな、うん、細さやな。絶対ちゃうもん。まあ、そうな。ロッテリアも美味しいよ。そうなんや。ちょっと太めじゃない、でもロッテリア。いや、細めやで。でもここまで細くないよな。え、だからこれにいろんな味いけるやつや。え、ロッテリアってせやったっけ、うん、そんなんあるんや。なんか味がすごい、なんかシャカシャカ負けてるじゃん。いやでも俺これもいいね。あ、入れ物。入れ物。ああ、言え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 。入れ物も、まあ、負けんなよ。そのケンタッキーとかって神やねん、入れ物。あ、そうやわ。モスも神やねん。
これなんかもうよう分からんやつ神やん神な固めの神なんや、うん、高級感が漂ってるし、うん、あとたまにこういうところからちょっと出たりするあ出てるやつおるちょっとカリカリやつあれもたまらん好き、うん、どっちが好きなのカリカリなんかしないカリカリですあそれなんだあのそうなん変わりましたあれあ昔は昔ほんの中学の時とかはあのほらこういうあこの、はいはいはい、ここ、うんうん、うわいってなってたもん今はもうこれぐらい、はい、わかるカリッカリッとしてりゃしてるほどいい、うんうん、ブレない、うん、こいつがなるほどぐらいの硬さがもう一番いい、うん、なるほどねいけるいいですか、うん、いきいきやれこううまいバロクルマジでもう指にしちゃってもいいえそれを、うん、たまに食べてみたいなもういいアンパンマンスタイルなんかあるらしいな冷凍食品で全く一緒のやつあ業務スーパーのやつ、うん、業務ない買いやそれでいいなんか全然違うじゃあこれをずっと保管しといてさ言える、うん、自分にバレずになんだ自分にバレずにこれ神やからさ、うんお前捨てへんのさだから俺らと遊ぶ時に常にその業務スーパーで安い方のやつを入れて俺マクド毎日食えてますみたいなのしたらいいやいやほんでお前後でゲラゲラ笑ったやつ俺なんやもん俺の人生なんやもん笑えるかお前ありがとうございますいや美味しい僕の第3位は、うん、はいでハンバーガーハンバーガー第3位やね言いますそう言いますみんなこう言いますいや分かってますそんなアンチは分かってますハンバーガーのポテンシャルみんなマジで気づいてないと俺は思ってんのよ俺ハンバーガーだけで食べたことないんちゃうあらやろそやろマクド来てまでこのプレーンのやついかんっていう感じやろみんないやいかんもんいかんよこいつマジでうまいねいや、うまさは分かってる食ったことあるよ、うん、本来だけちゃうもんいやもうその意見な来るにをちゃうお前どっかで発表してんのか発表し続けてんのか、うん、どっかでいや違うこれほんまに俺は味で3位なんやほら、味なんかいらんことせんのが好きなんかもな俺寿司とかなるほどねなんかピクルスも増やしたりするけど言ってたのうんせえへんうわうまっ何がやっぱりなんかあれが関係してるわかりましたあ、わかったわかりました小学生と喋ってる気分やパティの味ダイレクトにいくのこいつなのあー、まあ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 そういうこと他のやつ、うん、チーズおったりとか、うん、で、ソース違うかったりとかなるほどいろんなもんあるやん確かにこれが一番邪魔してないパティが言ってくれへん誰がいただきますあ、ほんまやなうんあ、でも美味しいけどこれ2個とか頼んだら多分もうビッグマックよりうまいそういやいやいや絶対にそんなことないグッてやったらちょうどいいんかもな俺やから、うん、これはもう申し訳ない確かにこっからはちゃんとするんすけどこれだけはちょっともういや、お前のベスト3やからいいいいよ別にいいなんか今いくらあったけどありがとうございますいや、全然いや、いいですねやるえどうしようどうしようじゃない普通にこうかな誰やはい、僕の3位はこちらです、なにマックフルーリーっすねおいおいおいなんかさ、企画でしか頼んでるイメージないよ期間限定でキットカットのが出てるんですよ、うん、あったなかな、なんかそれが3位なんですよあ、だからこれはそうそうこれもまあもちろん美味しいねんけど、うん、キットカットの方が僕は推してますよっていうのでなるほど一応選ばせてもらいました、はいはい、キットカット食ったことないんよこっちはあるけどああそういうことそう、うん、マックルーリーはあるけどキットカットバージョンはないよキットカットはあるんだよ有名人死んだぐらいの手びっくりしたキットカットはあるやろそれは何が違うのもう食感やなあのバッキバキに入ってんのよあーキットカットなんか粗めに砕いたのが入ったみたいなはいはいでも食感がうまいんよでもキットカットがあればもうマクド行こうかってなるぐらい好きなんやすぐですねあの夜中にドレスルーで、うん、あの行って頼んで食うのがいいんよへー夜中
あのアイス行くみたいな女子が、はいはいはい、あのノリで行くのが好き。お前夜中に出歩くなよ。え、どういう、怖いから、怖いよ、どういう周りが怖いから。いいやん、なんなん、人権ないやん。なんであると思ってた。なんでない、なんでない、いつからって。これ食える腹あんのに、うん、なんか他のやついけへんのだろ。うん、お前はいいに入ったら何でもいいみたいな。いや違う違う違う、そのがっつりしたもので俺いい十にしたいって。ああ、そうだ、その別腹までに俺チキンナゲット入れていたから。そこに甘いもん入れたくないね。まあまあまあ、お前のいいじゃなくてよかったわ。お前の体じゃなくてよかったわ。いいですね。はい、いきます。はい、第2位はこちらです。いやー、すごい。まあね、結構ちょっとこれセットなんですよ、うん、僕って、はいはい、僕第2位ナゲットっす。そう、もう丸かぶり。ここに来て俺さっきのリクじゃないけど、うん、もうここ10年ぐらいポテト頼んだことないっすね。おセットでポテトって言ったことがない。チキンナゲットは5個しかなくてな。そう、なんていうかな、この価値が違う。そう、なんかわかる、それは高級感や。そうやね、贅沢、贅沢な、リワットにするっていう贅沢。まず、はいはい、僕はこの片方どっちかで食べます。はいはいはい、どっちでもいい。うん、はい、じゃあ二度漬けですね。二度漬けで食べます。俺はちょっと逆やな。逆、まず俺はここにセットするやん。こう、あ、セットな。ちょうどやね、これちょうどやな。ビッターハマったな。ビッターな。ここでで、1個目の半分マスタードいったとするやん、うん、はい、で、逆をこっちにつける。なるほど、バーベキューに、はい、1個で2回絶対つける。はいはいはい、全部全部ぞ。で、俺はそのどっちかを楽しんだ後に、うん、これね、バーベキュー行ってからマスタード行くよ。なるほど、バーベキューオンザマスタード。そう、ほんでこれを一口でいくよ。あら、そん時は一口ない。うん、これ贅沢ですよ。いや、わかんない、贅沢そうやけど。ナゲット一口で食ってなかなか思い切ってると。思い切ってる。あ、そうなんや。これがいいよな。なんか2回も楽しませる。そう、俺のね、一口でいっちゃいますの感じになるんや。いや、お前ビッグなるわ。ビッグなるわ。変わらんやろ、そんなもん。なんかナゲットの好きな形とかはあんの？ないっすね。僕はこれっすね。え、なんかちょっとテンション下がるわ、それ俺。あ、逆に、うん、あ、若干、あ、これや、うん、この、あ、へこんでるってこと。そう、なんかくびれや、ポコって出てんの、うん、靴の形みたいな。これを見て、これで水切りしたらどうなんねやろっ思ってます。ここ引っ掛けやすいから。確かに、わかる。炎上しやんならやるよ。やるやる。ラケットで水切り。ビッグマック乗らしてるから別にええんちゃう。食わんやん。いや、俺ら食うからな。うん、混ぜたらね、バーベキューの人はちょっと黄色が、あ、入ってるね、差し色、うん、で、こういう T シャツ欲しいです。いらんやん。なんで T シャツにしたかの、ずっと。僕2位っすね。僕も2位です。うまいっす。僕の第2位。え？ちょっとないんですよ。期間限定ってことや。言っていいですか？あ、あいつか。あいつ。いや、朝の。おう、うん。え？ハッシュドポテト。あー、あー、お前ポテト好っきゃな。好きやねん。お前、お前や、ハッサンのハッシュドポテトめっちゃ好きや。あれ好きやな。うまいわ。あれのために朝マック行きたいぐらい好きや。わかるな。あれ1枚何もらう？130円だよ。そんなに？80円じゃなかったぐらいのイメージですよ、ね、もう値上がりですよね。マジでも、あいつはマジで俺700円まで出せる。ハッシュドポテト全然行く。あの、朝までさ、編集行くときね。ある、全然ある。あるやん、そのとき行ってみ。うわっ、バリ気持ち。行ったことないわ。ない、行ったことない。バリ気持ちいいで。やばいな、それ。朝日の太陽がぬかぬで、ハッシュドポテト食ってる俺多分一番かっこいい。いや、かっこいいか。俺史上。知らんけど。俺史上一番かっこいいはず。コンビニのやつはどうなん？別に違う。好きで。好きやけど、脂身すごいね、コンビニのやつ。脂って感じがするんだけど。うん、朝マックの話とかでも芋もある。うん、あ、いいよ。あれ大食いとかじゃめっちゃ強いんちゃう？ほんまに強い。一人でやるよ。対決せえよ。かかってこい。なるほど、いいですね、僕。いいなぁ、それ。はい、僕の2位は
ダブルチーズバーガー。あるわ。ダブルチーズバーガー。ダブルチーズバーガー頼んだことないかもしれない。え、ほんでハンバーガー食うたやろ。全然違う。おい、行けよ早く。で何がちゃうん。チーズバーガーとは大きすぎて、うん、マジで言ってほしい。うわー、こそんなの、うわ、そんなのそんなのテンションでこの濃さが、いや、濃い、たまらん、うん、もうマジでたまらん。ほんまに米いけると思うね、俺。なるほど、これ食っ、いや、いける。マジでいける。マジでいけると思う。なんかそのツイッターとかでさ、うん、チーズバーガー2個買った方が得みたいな。ああ、言うね。多分な、チーズバーガーの時とは全然違う顔してない。してるな。ルックスってこと？何が違うの？食ってみ。なんかチーズが結構ダイレクトに。うん。うわ。うまい、ガツンとやな。うん。うまい。うわ、塩やぐいな。うまい。そうね、塩味が。塩味大好きなのよ。うん、まーこれうまいのよ。うわ、チーズきた。これうまいのよ。チーズがすぐガツンと。ほんま塩味やな。その、俺塩味大好きやから。その塩味だけで選んでると言っても過言ではない。子供の名前塩味やろ。なんかそれ口の中にさ、何個も詰め込まれてさ、うん、殺されたとするよ、うん。まだちょっと嬉しいが勝つから。絶対勝つ。死ぬの嫌よりも、うん、勝つの嬉しいが勝つ。硬いんやろ。これでした。1位は、サムライマック炙り醤油ダブル肉厚ビーフ。最近レギュラーになった人。そう、うん、最近レギュラーになってるよ。あ、かくったんやもう。今まで俺の中のバーガーがこれだっていうのがなかったんや。なるほど。だからフィレオフィッシュ行ったり、はい、いろいろ行ってんけど、うん、なんかなかったんや。うん、これはスタメンやな。ゾンビなんや。完全にスタメン。俺ね、初めて食った動画編集してました。うん、もうびっくりしてた。俺も覚えてるなぁ。へぇ、600あんねやろ、こいつだけで。あの、ビッグマック超えてますね。うわ、きっとね。いや、汚いね。いただきます。はい。これはほんまにうまいね。ほんまにうまい。炙りし、タレがな、タレがな、完璧。あとなんかすげえ歯切れいいな。入りやすいな。あ、入りやすい。柔らかい。柔らかい。プラス、多分肉よな、これ。肉うまいな。そやねん。そやねん。いただきます。あ、うまいわ。うわぁ。玉ねぎやん。うまいわ。これはちょっとブッチやな。確かにうまいわ、そいつ。おかん。スポッて。あ、やろうな。ってあげたいぐらいの。似合うし。ほんまに作ってきた人褒めたよな、マクドって。いや、すごい、各商品にはすごい、作ってきた人。僕の1位でした。うん、サムライと呼ばれるべき。僕の第1位、うん、ビッグマックです。あら、もうごめん、これはもう揺るぎない。うわ、もうふわーんって、ちょっと今さ、いや、そんなことない。王者の雰囲気みたいな。もうやんないよ。白い気持ちふわーんみたいな。やってたやん。かっこよすぎ。佐藤ブリアンみたいな。加工から出てバーみたいな。テレビ CM のやつ。これ何がいいの、やっぱり。なんやろな、もうな。チャッチーねん、こいつ。マジでチャッチーねん。アホが作ったみたいな。名前もアホやん。ビッグマックって。サイズと企業名だけ。だけ。いけよ。いいですか。野菜とこのタレね、うん、ビッグマックといえば、うん、ちょっと食べてくれへん。え、なんで。どうした。めっちゃシナモンっぽい。え、やりだしたの。シナモン、シナモンパウダーとかもさ、シナモンもさ、うわ、ビッグマック。あ、そうですか。なんかあんま俺味わって食ってないかもしれない。なんかビッグマックって味わって食うもんじゃないし、胃に入れるみたいな。よ、入れたいだけ。中学の時もう何個食ったか分かんないんだよ、食ってたもん。そんなに。中学で。家での飯あんま食えへんって言って。おお。でもマクド行ったら絶対ハンバーガー2個とセットいくからさ。うわ。なんかこいつ全然家庭の飯好きちゃうやんって一回。悩んだことある。好きなご飯、ウインナーですね。ウインナー完全に作られたもん。かわいそうではあった。
ぐらいでももう育てられたと言ってもない。そうやな、ヤンキーやわこれは。おかんですね、うちの。違うよ、絶対違う。ありがとう。おかんの味なの。おかんの味はもうお袋の味よりもビッグマックやから。悲しいな。うまい。僕の位置行きましょうか。野菜生活だろ。いや、もうお前僕の1、エビフィレオです。あー、せやわ。これはちょっと好きやな、俺、うん、エビの料理で一番好きかもしれない。エビの料理でもないけどな、もはや。いや、料理やろ。中になんか練り物みたいな多分やってる感じなんやけど。あ、いいね。朗報なんですけど、僕も食べます。あ、そうやね。はい、朗報ではない。いや、僕エビ嫌いでもいけるよっていう。あ、そういうことな。そうなの。あの、ほんまエビの面積ちっちゃいというか。ちっちゃいです。あ、そうそう、だから余計食べやすいっていう。エビも強すぎるわけではないんや、そんな、うん、あ、ちょっとほのかにおるっていう。そうそうそう、難しい。うん、うまい。めっちゃマクドを感じれるよな。なんで、うん、マクドの匂いってあるやん、うん、これこいつなんじゃないかな。元凶。じゃあ、食べて。マクドの匂いするこの車とか、うん、こいつなんじゃないもうここでマクドやもん。だって存在感エグいもん。カニキレイがこんなにチヤホヤされてるのが嬉しいわ。ちょっと馬鹿にされてるけど。マクドの匂いって言われてる。これはちょっと俺自体もそのガッツリがあんま好きじゃないっていう人っていうのもありき、な上で楽しめる。はいはいはい、はい、なんかガッツリだけじゃない層も取り入れれるのって、そのおかげなんで。確かに確かに。フィレオフィッシュみたいなもんや。そう、二強やな。二強やな、この二人が。だったマクドすごいな。いろんなところいろんな客層をキャッチしてる。なんか俺らも見習わなあかんな。わかるわ。そうやな。ああいうユーチューバーにならなかった。そうやな、愛されるかな。あんなになれたらすごいよな。ゲタレ1位は、ありがとうございます。お世話になります。これからも。ボッチー、照り焼きっす。おえー、あー、うまい。確かに誰も言ってないって。びっくりした。良いでした、僕。マジ味濃い人、大好きな人がもう頼むやつやと思ってる、俺は。これ、たぶんかな。俺、たぶんこれ、小3から一緒ってんねんけど、うん、こいつにしかない旨味あんねん。あー、わからんでもないけど。あの、ちゃうねん、ちゃうねん、ちゃうねん。巻くの全部せえけど。ちゃうねん。で、タレか。そう、タレと多分そのマヨネーズかな、わからんけど、そこの、でかいの音、え、ちっちゃ、これぐらいの衝撃あんねん、うん、その瞬間、これもう止まらへん。でもほんまちっちゃない。ちっちゃいなあ。もう腹立つ、腹立つよな。もっと大きくしてくれ、もっと買うっちゅうねん。ほんまにこれでかなったらマジやばいよ。やばいよ、一生頼むって言ってんねんから大きくしてくれよ。ほんまに2個買えや。買うよ。大丈夫か、脳内麻薬みたいなもんやな、ほんまに。で、出んのやん。しゃぶやん、もうマジでうまいねん。じゃあお前、これマリファナ吸ってこれ食べて、お前ゲラゲラ笑ったやん。何やそれ。うわ、すごい。あーいやー、ちょっと待って、これ写真撮ってあげて。うわー、あっかん。茶色これ、マジでめっちゃ腹減ってる人のとこパッて出したら、ほんま胃袋がボボボボって出てる。一回何、ラクダのイカショみたいな。ボボボって出るよ。うわってなるよ。うわあ、やら、これなんか照り焼き、俺唯一野菜の良さがめっちゃ出てるみたいな。はぁ、肉厚ビーフ、玉ねぎめっちゃいるやん。いる。以上に照り焼きのこのレタスめっちゃいい。レタス入ってますね。うまい。うまっ。マジで怖いよ、怖いよ。マジでうまい。人格変わると思ってるやつ。それどこ行った。感動やな、これは。うまい、うまいけど、俺そんなでも言うほどタイプではないわ。あ、でもほんま汗、ここのレタスとかいってこのマヨネーズいっぱいあるとこ、こう、こういったんやんか。いけ、最悪の出会い。うわぁ、よし。なるほどな、お前レタスすごい、こんなめっちゃくるやろ。いや、めちゃくちゃ辛いな、濃いな、うん、濃いです。これだからコーラやねん。あー、ここにコーラぶち込むんよ。えぐいよ。お前の1位か。お前の1位ぐらい好きやね、ほんまに。
もうなんか常にカバンとかに入れときたいぐらいさ、そのちょっと困らせたらみたいな。いやもうストラップやな、マジで。そうそう、したくて。提案デモがや。いや、いいな。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。他の人は知れる。死ぬほどなってんな。あ、逃げてんか。逃げてる。どんなん、どんなん。ほんまに近いよ。あ、うわ、なんか逃げてた。薬の言語に喋ってろ。ああ、逃げてる。どんなどんな。ジウマシュすごっ。はい、ということで、はいはいはい、これがまあベスト3でございました、うん、よかった皆さんの、コメントでね、このマクド美味しいよとか、うん、私こんなん好きだよとか、うん、やろうと、うん、コメントとか、私もそれ好きだったよってあればぜひ高評価をお願いします。よろしくお願いします。それではまた明日の動画でしましょう。バイバーイ。僕の朝はいつも早いです。今朝の6時半、毎日6時半に起きて、僕のいつものルーティンあるんで、そちらを今日皆さんに見せていきたいと思うんですけれども、あれ、ちょっと唐揚げが落ちてるんで食べていきたいなと思います。僕の一日の朝をお付き合いの方よろしくお願いします。